そういえば、あらららぎさんは。だが一個多いぞ。失礼、噛みました。気分の悪い噛み方してんじゃねえよ。どうかされましたか、あらららラギさん。今度はラが2個多いからな。失礼、噛みました。違う、わざとだ。噛みまみた。わざとじゃない。あれ、お前アラギさん。それだとラが少ないからな。失礼、噛みました。あ、アリャリャギさん。アララギだ。失礼、噛みました。人の名前をうっかり八兵衛みたいに言うんじゃない。可愛らしいと思いますが、ラララギさん。あちくじ、僕の名前をミュージカルみたいに歌い上げるな。僕の名前はアララギだ。失礼、噛みました。違う、わざとだ。噛みまみた。わざとじゃない。ああ、ムララギさんじゃないですか。人のことを欲求不満みたいな名前で呼ぶな。失礼、噛みました。違う、わざとだ。噛みまみた。わざとじゃない。噛みはいた。どんな奇跡体験を。アララギさん、ついにただの誤植になってしまったか。失礼、噛みました。違う、わざとだ。いや、そんな場合じゃない。アララギ、ユミコさんじゃないですか。概ねその通りであって非常に惜しい感じなんだが、しかし八九時、人を神保町に本で詰まったビルを所有している大英帝国図書館特殊工作部勤務の神使いのお姉さんみたいな名前で呼ぶな。僕の名前は荒木小由美だ。なるほど、修羅谷さん。ものすげえかっこいいから、むしろそっちの名前に改名したいくらいだが、しかし八九時、何度も何度も繰り返して言うように、僕の名前は荒木だ。失礼、噛みました。違う、わざとだ。噛みまみた。わざとじゃない。噛みまみた。そんな気軽にコンビニの場所を確認されても。愛か、愛を買いに行くのか。298円で。キキララさん。八九時、僕の名前をファンシーグッズのリトルツインスターズみたいに言い間違えるな。僕の名前はアララギだ。つうかお前、さっきすっ転んだ僕に対して驚きのリアクションを取るとき、ちゃんとアララギさんって言ってたじゃねえか。失礼、噛みました。違う、わざとだ。はにかみました。かわいすぎる。ところでカラブキさん、確かに僕は明日カンバルの部屋を掃除する予定だけども、だからといって別に掃除好きの掃除マニアってわけじゃないんだから、乾いた布での清掃法みたいな名前で僕を呼ぶな。僕の名前はアララギだ。失礼、噛みました。違う、わざとだ。噛みました。甘噛み。よし、今回はちゃんとアドリブに対応できた。僕もやられっぱなしじゃない。ところでパラレギさん、今の話の流れでそんな噛み方をするな。僕が偽物みてえじゃねえか。噛み方において手を抜くな。僕の名前はアラナギだ。失礼、噛みました。違う、わざとだ。噛みまみた。わざとじゃない。噛みま、略した。噛みました、まあの略。こんにちは、アキアキさん。ちょっと待て、八九時、僕との会話にもうすっかりうんざりしているかのごとき、倦怠感あふれる風に呼びかけてくるな。僕の名前はアララギだ。失礼、噛みました。違う、わざとだ。噛みまみた。わざとじゃない。あ、お目覚めですか。それとも、これはこれは寝たこを起こしちゃいましたかね、ララバイさん。僕の名前を子守歌みたいに言ってんじゃねえ。僕の名前はアララギでしたね。失礼、噛みました。アララギさん。八九時、僕は今どれだけ自分が不幸だったかって話をしていたところなんだ。どんな髪型をするにしたって、そんな陽気でハッピーな髪型だけはしないでくれ。せめてアンラッキーさんにしてくれ。そして僕の名前はアララギだ。失礼、噛みました。違う、わざとだ。噛みまみた。わざとじゃない。噛みまみなみさみなみわみあみやみたみはみらみ。よく噛まずに言えるな、そんなセリフ。そんなお前に僕は舌を巻かずにはいられないよ。八九時、いや、それはもう地獄で散々やったからいいじゃないですか、バラガキさん。いや、かっこいいけれども、八九時、人を土方歳三の少年時代みたいに言わないでもらおうか。僕の名前はアララギだ。失礼、噛みました。違う、わざとだ。噛みまみた。わざとじゃない。鏡ました。確かにキャッチャースタイルだったけれど。